ですね。そうですね。あなたの名前は何ですか？谷です。チーフです。チーフと谷です。です。はい。あなたのお名前は何ですか？教えてくれるんですか？お名前を教えてもらうことできますか？ふって言った。ふって言いましたよね。言いました。鼻で笑ったってことですか？うん。ねえ、教えてくれへんのかいねえ、人に名前を聞くくせな。ほに。んまやわ。あ、電気消えたもん。だんまりやな。あんまり名前って言ったらあかんのですかね？言えないんですかね？あやか。あやかさんすごいな。